日本史比企氏の乱。梶原景時が倒れると、いよいよ北条氏の最大のライバル比企能員が比企氏の乱を引き起こしたと言われている。どのように乱が起こったのかを詳しく見ていこう。梶原景時は御家人66人もの弾劾連判状を突きつけられて鎌倉を去り、やがて上洛の途上駿河で地元の武士に一族ともども殺害されている。駿河の領地が北条時政であることから、時政が梶原一族を誅殺したことはほぼ間違いないものと思われる。将軍頼家は知恵袋と言われた景時を失い、以後行動や言動に一貫性を欠き迷走することになる。頼家は北条時政が自分を排して将軍に実朝を擁立するために景時を葬ったことを見破り、北条氏に一矢報いようと比企能員と画策。景時追討のきっかけとなった阿波局とその夫全成を捕獲しようとする。1203年建仁3年5月19日深夜、頼家は武田信光に命じて全成を捕獲して御所に連行した。同じく北条政子の屋敷にいる阿波局を連行するために頼家は使者を向かわせる。しかし政子は戦に女は関係ないと断じて阿波局の引き渡しには応じなかった。仕方なく頼家は全成を詰問して北条氏の謀反計画を白状するよう迫ったが、全成は北条氏が助けてくれることを信じて一切口を割らなかった。阿波局が実朝の乳母であったことから、時政と阿波局は頼家を排して実朝を将軍に擁立するため、頼家派の重鎮梶原景時と比企能員の追い落としを以前から企んでいた。ところが同じ北条家でも政子は我が子頼家を排することには絶対に反対であった。ただし頼家を取り込んで懐柔している比企氏の勢力を排除する必要は感じていた。政子は時政をはじめ阿波局と全成夫妻が可愛い我が子頼家を排して実朝を将軍にしようとしていることを知ると憎んだ。そのため頼家が阿波局を差し出せと何度も使者を送ってきたが、時政の手前仕方なく阿波局は救ったが、全成については救いの手を差し伸べず、あえて見殺しにしている。結局北条家に見放された全成は下野の国に送られて斬首され、全成の長男で京都の延年寺に入山して修行していた頼政も誅殺されている。では北条家にあって北条義時はこの時どのような動きをしていたのであろうか。義時の立場は微妙で、義時はこの時時政と政子のどちらにつくかを迷っていたようである。そのため時政の命令に従って行動していたが、その行動内容を逐次政子に報告していた。この頃の父時政はすでに5歳牧の方の言いなりになっていた。牧の方は時政との間にできた正則や娘婿の平賀朝政の出世に熱心で、先妻の子政子や義時については無関心であった。つまりこの当時からすでに北条家は時政と5歳牧の方夫婦と
先妻の子供である政子義時の2つに分かれていた。そのため梶原氏や比企氏の追い落としについては北条時政が中心となって実行したようである。全成が斬首された翌月、将軍頼家は急病となり危篤に陥った。病名は不明だが、一説には時政が毒を持ったのではないかと言われている。そしていよいよ比企氏の追悼に時政は乗り出した。最近の研究では時政は臨済宗の開祖栄西を招いて頼家の回復祈願の重要な法要だと比企能員を自邸に招待したと言われている。比企氏の家人は危険だからと義和が時政邸に行くことを懸命に止めたという。だが構想が臨席することもあり、北条政子や大江広元なども参加しているために義和は仕方なく軽装で出席したという。巧妙な時政は義和が絶対に断れない状況を作って待ち構えていたのである。友を連れずに玄関を入った比企能員を新田忠常がすぐに殺害していとも簡単に首を落としたという。待機していた義和の友の者が異変に気づいて比企氏邸に帰って事件を知らせた。この時北条義時は三浦義村らと共に直ちに比企氏の屋敷を兵で囲み一族をすべて皆殺しにしている。頼家と義和の娘若狭の局の間に生まれた一幡は女官と共に逃げたが後に見つけ出されて殺害されている。義時と政子は時政に反目しながらもこの比企氏の乱までは利害が一致することから歩調を合わせている。比企氏の乱とはいうものの、実際は北条時政が一方的に比企能員を騙して暗殺した後、比企一族を滅ぼしたのである。そのため手段を選ばない強引な手法の時政に義時や政子をはじめ多くの御家人たちが不信感を持ち始める。そして時政と義時政子はこの後に起こる頼家の暗殺や畠山重忠の乱を境に完全に対立してそれぞれの道を歩み出すのである。